はい、どうも俺です。ということで今回もガンプラ作っていきますね。はい、ということで、この間はね、イケボ縛りということで、イケボで縛って実況してたんだけど、今回はね、何にしようかと考えたんだけど、なかなかいいのがないということで、はい、今回はガンプラ RG フリーダムガンダムの制作レビュー動画なのに、その話を一切しない縛りということで、はい、一切話をしない縛りでいきますね。はい、ということで、何話しますかね。じゃあ、まあ俺が好きなとこで言うと、モンストあたりにしますかね。はい、まあどうすかね、皆さんモンストやってますかね。俺は結構もう5年ぐらいモンストはねずっとやってて、まあ最初の方なんかね結構課金もしてまあやってたんだよね。で今はというとね、もう今はちょっとほぼログインぐらいしかしなくなっちゃったかな。さすがにちょっと上げれちゃったね。まあ、覇者が来たら覇者、まあクリアしてオーブ回収して、でなんかイベントとかいいガチャが来たら引くみたいな感じで、そんなぐらいなんだよねモンスト。もうちょっと燃え上がんなくなっちゃったんだよね。はい、ってな感じ。なんとか、まあ、ずっとやってっからやめるつもりはねえんだけど、なんとかねモチベ上げようとは思ってんだけど、なかなかね。この間も SAO ソードアートのコラボ来て、運曲でも作ろうかなと思ったんだけど、やんなかったね。燃えなかった。なかなか上がんないね。で一応モンスト俺はランクはいくつだっけな、600いってんだっけな、もうそこも忘れてたな。ランク600ぐらいだったかな。で運極数が205とかそこら辺だったかな。結構ね運極も全然増えなくなっちゃったね。まあイザナミとかクシナダとかあれあたりを運極にするのに周回してた時が一番燃えてたかな。 あそこら辺が一番やっぱ燃え上がって面白かったな。今はもう全然だね。はい、皆さんはどうすかね、何やってますかね。モンスト動画もね結構昔はシロアの動画とかマックス村井の動画とか見てたんだけど、一切見なくなっちゃったな。なかなかね下がったモチベは回復しねえんだけど、はい、まあそんな感じで、さすがにモンスター呆れちゃったよっていう話なんだけど、まだ続くかなこの動画は。終わるタイミングがちょっと分かんねえから難しいとこなんだけど、はい、続くっぽいねまだね。はい、じゃあモンスト何、連続ログインとかずーっとしてたんだけど、この間途切れちゃったんだよな。ログインするのも忘れちゃうぐらい最近モンストはねちょっとほったらかしてやってねえんだけど、発射は我慢してなんとか我慢してクリアをするんだけどね、それ以外はね、ガチャ引いていいの当たったらワクワク周回していい見つけてって感じかな。はい、ということで終わりそう。はい、じゃあではどうも俺でした。